はい、もうグラスのスピニングロッド、はい、フルグラス、はい、コンポジットでも何でもなくグラス 100%、はい、もうこれはもうズバリ巻物専用です、はい、でどうしてもこうシャットとか、はい、ちっちゃいクランクとかを、はい、向かい風とかね、横風の中で投げるときって、はい、いかにベイトフィネスリールとかが発達しても、やっぱりバックフラッシュの不安ってついて回るわけですよ。そういうときにやっぱりトラブルが少ないのがやっぱりスピニング、はい、で、スピニングでシャットを引くと、例えば、ショートバイトのときとか、はい、外掛かり1本とかでもやっぱりバレにくいし、はい、よくかかるしバレにくいということで、はい、まあそういう使い方をしたいときにグラスのスピニングがすごく有効だと思います。何グラムぐらいまでキャスト、まあ、下は結構軽いのからいけちゃうと思うんですけど、重いのは何センチミノぐらいまでとか。正直多分ミノだったら9センチぐらいだったら全然いけると思います、はい、まあ、グラスってそのちょっとオーバースペックなものを背負っても、はい、竿が割とこうしなってくれる分だけ許容範囲は広いんで、はい、少々重くても大丈夫だと思います、はい。であともう一つは P ラインとかと組み合わせると、はい、グラスってどうしても反発力が弱いんで、はい、カーボンに比べるとちょっと飛距離が落ちたりするんだけども、はい、その飛距離を細い P を、ね、使うことで補ってくれて。何号 P ぐらいで実際に皆さんテストの段階とかでは具合良かったのは、まあ、僕のおすすめは 0.65、 0.65、うん、まあ、0.85 でもいいけど 0.65 にするとまあ飛距離といい、そのルアーの動きといい、非常にリーダーを組んで、リーダーをちょっとね、まあそんなリーダーも長く組む必要ないと思うんですけども、はい、まあ、フロの6ポンドぐらいで組んでもらえると、はい、その伸びのない P ラインとショックを吸収するグラスロットってことで、はい、非常に相性がいいと思いますね。今年たまたま本当シマノとレジットデザインで戦争が勃発したんで、これもう今行ったり来たり行ったり来たりして、コンセプトもろかぶりな感じであるけど、まあ、うちはあくまでもピュアグラス、ピュアグラス、はい、ダルさを売りにしてるし、はい、向こうなんかは逆にこう、ね、X ラッピングと、はい、コンポジットでグラステイストなんだけどシャープみたいな、はい、グラスでコンポジットだから、うん、ちょっとシャープな感じ、はい、ピタッと止まる感じ、はい、だからまあ、テイストは違うんだけど、はい、多分狙ってるルアーとか、はい、リグとかはもう一緒ですね。でもいろいろなメーカーで本当こうやって触り比べて自分のお気に入りの1本探せるんで、本当ずっとなかったラインなんで本当ありがたいです。まあ、あのやり込んでる人だったらこういう釣りのこういう竿の、ね、出番があるっていうのは多分、はい、分かってくれる。シーバスなんかとかでは使われたり、あのね、シーバスなんかでもテストしました、はい、まあ、あのちょっとねルアーの重さがだいぶ軽い方に振ってるんで、シーバスやるにはちょっと柔らかいかなと思いますけど、まあ、なんか生後の入れ食いパターンとか、うん、まあ、そうだったら全然使えると思います。はい、フンガのバチ抜けパターンとかで試してみたいな。やっぱりシーバスもものすごいバレる魚なので、はい、それに対して そのバレにくさっていうのはもう、はい、カーボンとは比べ物にならないんですよ。順調にいくと店頭に並ぶのは4月の終わりぐらい、終わりぐらいになっちゃうと思いますね。価格が2万、そうですね、もう2万後半、3万弱、3万弱ですね、はい、という感じで。すいません、ありがとうございました、はい。